はい、ということで令和4年9月27日渡辺哲也賞安倍晋三国葬儀追悼スペシャルということで、国葬儀からお戻りになられました、はい、加藤さんにお越しいただいております、はい、加藤さんどんな感じでした会場は。中継は見てない。あ、は見てるんですけど。あ、だいたい見てた。そしたら、はい、およそのことはお分かりだと思うんですけど、まあなんていうんですかね、いかにも日本らしいというかね、うん、まあ、外国の人は挨拶ばっかり続くからちょっとあっけに取られたかもしれないけど、うん、まあでもその中で菅前総理の挨拶が非常に、安倍さんに対する親愛の情がこもってて、うん、あれは素晴らしかったと思う。 あれがなかったら本当の挨拶の羅列でみんなみたいな感じだったのが、うん、あれでちょっとおいいなという、ほっとした、うん、拍手が湧いたのはここだけですからね、うん、菅さんに対してね、一人だけですか。一人だけ拍手湧いた、うんうん、まあね、岸田さんとか話面白くないですもんね普段いやいや、まあ、あの話はどっかあの雑誌にもお書きになってたから僕は内容的には知ってたけど、うん、ただ初めてお聞きになった方が多いんで、うん、非常に良かったんではないかなと思った。あとはもう強化の順番でなんとかっていかにも日本らしく式次第のみみたいなで終始したので、うんうん、まあ、全体通して見ると、まあ、ちょっと素っ気がなんか、あ、よかったな、ごめんごめん、あの菅さんの挨拶と安倍さんのこの8年8ヶ月をまとめたショートストーリーを、他でも多分このフィルムは他でも放映というか、うん、YouTube でも流れてると思うんですけど、あれが泣けますよね、うん、で最初あのほらあの、安倍さんがピアノ弾く、うん、どこから入って最後ピアノ弾くとこで終わって、もう一回やるって言って終わるって、みんなちょっと笑いが出たりするんだけど、うん、その2つかな、すごく僕は良かったなと思ってるのはね、うん、まあでも、こういう結論めいたこと言う僕は言っていいのかどうか分かんないけど、まあ淡々とっていうか予定通りやって良かったんじゃないですか。粛々と、粛々ですよ、まさに粛々と、うん、粛々と外国からお越しいただいた方にも追悼していただいて、はい、うん、そして日本国家としてこれでお見送りすることができたということで、うん、それは間違いないと思います、はい、出てきて驚いたのは、街宣車が出て反対運動の人たちが普段下のあの交差点のあたりでギヤギヤやってました。多分一日中やってたんじゃないですかね、うん、あの中にいたから外に押すのこと、あれよく九段下のあそこっていつもなんかあの反日勢力大体やってますよね。デモ隊をよく通しますよね。もともとね。終戦記念日の時は。だから今日なんかだとあれ全部排除してるのかなと思ったけど、ちゃんと街宣車いてギャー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 騒いでましたよね。うん、というかまあ右も左もなくですね、うん、国会周辺とか静寂が必要な場所、神社の近くとかはですね、うん、平時からあの街宣活動を禁止にすればいいと思うんですけれどもね。いや、声援法っていうのがあって、これはもう10年ぐらい前の法律できてて排除できるんですよ。だからそれはあの警察権力を行使すればいいわけですよ、うん、やっちゃいけない場所っていうのは指定されてますから、うん、指定されてますから国会周辺は全部できないですからね。これはそれに入ってるから排除すればいいわけですよ、うん、あれはやるかやらないかだけですよ、うん、まあ、そうするとやればやったで言論弾圧だとか言われる方がやるんでしょうけど、いや、これは声援法に違反いたしますってきちっと言えばいいし、それに抵抗すれば公務執行妨害で逮捕ですよ、これは、うん、しなきゃいけませんよね。それでこれが、ちょっとこれ映してもらっていい、アップで、はい、ね、入る時もう何重にもその検問があってですね、うん、なかなかたどり着かないんだけど、その受付証と引き換えにもらったのはこの、まあ、故安倍晋三元総理をしのぶという、まあ、小冊子で、最初にこの安倍さん あの夢っていうね、あの記号された、これいい字ですよね、この夢っていう字が、うん、最初に書いてあって、それで安倍さんのお写真があって、それで何枚か、あ、これ式次第で、その後は安倍さんの写真が4枚と、まあ簡単な、まあ、年表といいますか、お仕事ぶりが記されているのがあるという、こういう小冊子が参列者全員に配られたという、これだけですよね。あとは特別なこと何もなかったです、うん、まあ、だからね、なんかわけのわかんない人たちがね、民間の
ご葬儀と勘違いして香典もらうのかとかわけのわからないことを言ってる人が香典は受け取らないし香典を受け付けるとこもないし、ね、ないですし、あとあの香典返しが何だろうかとかですねそういうのは7月12日にも終わっちゃってますからね。終わっちゃってますからね、はいはい、ということで西村浩二さん何かありますか。いやだからね結局その国葬、まあ、国葬正式には国葬儀なんですけど、はいはい、うん、国葬に対してねあの常識を持って日本人が向き合うことができないという、ええ、そういういびつな姿が世界中に発信されたってことはこれ恥ずかしいことですね、はい、非常に。うん、田田先生何か思うところありますか。まあそうですね、あの反安倍勢力、まあ、私はあの反安倍錯乱症候群の人だったんですけどあの、まあ、あのこういう連中、まあ、安倍さんはね、自分の演説妨害したその人の人たちのことを、うんうん、こんな人たちという言い方をしましたけどね、うんうん、まあ、我々だったらこんな連中というところですね、うんうん、こんな人たちと表現を緩めたあたりもね、まあ、安倍さんの人柄が出てるのかなと思いますけれども、例えばねあのアメリカでレーガン大統領亡くなった時国葬になりましたけれどもね、はい、あの左翼方面というのはもうレーガンというのは戦争屋だということでね、うん、現役時代もう本当に安倍さんに対するような同じような悪話を投げつけたわけですけれども、まあ、国葬の時はねやはりこう恥ずかしい姿を見せちゃいけないという左翼なりの常識もあってね、うん、今回の日本みたいなね、うん、こういうあの本当はしたないとね、あの三浦瑠麗さんにすら言われたよ、ね、すらって言うと怒られますけれどもあの彼女がだって光って見えるぐらいだもんね。そうそうそう、既存メディアの中に置くとね、いやいや光って見えましたよね。だからそれ蓮舫氏とか辻元清美氏のようなね、うん、欠席したという、まあ、この通知のハガキをわざわざネットに載せるっていうね、うん、まあ、はしたないというか本当羞恥心のない振る舞い、これはねレーガン の国葬の時には見られなかったですね。うん、まあ、だからそれもやっぱりその日本の戦後教育の悪い部分が表に出てるのかな。うん、小野寺先生は何かありますか。マサルさん、やっぱりですね先ほど加藤さんが言われた、うん、その九段下でですね反対運動をしていた人たちがいたっていうことでですね僕本当にがっかりしていて、昨日ですかねあの鳥越俊太郎氏がですね、はい、その反対の演説をしている中で集団的自衛権を認めて、うん、アメリカと一緒に戦争をできるような国にしたのは安倍晋三なんだみたいなことでですね、だから国葬反対するみたいなことを言っていたんですけれども、やはりああいう人たちにとってですね、うん、本当に都合の悪いことを、うん、まあ、世論もですね、まあ、敵に回しながらでも全部推し進めていた結果が今の反対運動につながっているんだとしたらですね、うん、どれぐらい安倍晋三という政治家はこの日本のために自分のですね、うん、批判も、まあ、顧みずですねどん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 、まあ、政治家として素晴らしい成果を上げてくれたんだなというそのですね、うん、まあ、その反作用という形で今の反対運動があるということが一つとですね、はい、今の反対運動があるということは多くの、まあ、心ある日本人がですね、あ、日本ってこんなことになっちゃってるんだと、こんな大変な状況にあるんだということはですね、かなり多くの方が気づいたと思うので、我々はやっぱり安倍晋三元総理のですね意思を引き継いで、あんなやに負けている場合ではないと、ちゃんとした国を取り戻すのが我々の務めなんだということですね、うん、今回の国葬儀はそういうように私は見たいですね。いや素晴らしいですね、うんうん、まあ、第二次安倍政権に始まったものではなくてですね、これ岸家三代にたたってますからね、うん、日米安保というか、あのいわゆる全学連の日米安保反対の人たちが50年経って焼けぼっくいに火がついた状態で、日米安保っていうか70年安保 の活動家が今もうすごい元気になって、俺たちのまた出番が来たぞって、70代今後半ですよね、後期高齢者になって、後期高齢者の方で年金いっぱいもらって俺たちは元気だってやって、ヘルメットかぶって中核って書いてますよ大体。そう、中核のヘルメットかぶった人たちまでいたということで、いや、もうすぐいるんですよ。いやだけどね、うん、これね国葬儀終わったらあの燃え尽きちゃうんじゃないかと思って私も心配してるんですけれども、僕のこれは印象ですけども、あの正直申し上げて僕はですね、うん、
この安倍さんがその強行に倒れてお亡くなりになったっていう現実をどうしてももう信じることができなくて、ご葬儀には実は行かなかったんですよ。でどうしたもんかと思ってたら今回国葬儀の案内状来まして、これは安倍さんのご意思だと僕としては受け止めたんです。で行って行って、でそれはそれで私なりにはもうけじめがついたって自分で思ったんですよ。これをもってけじめにしようと、それでしおれてる場合じゃないぞと、安倍さんの意思を継ぐ人たちの失態激励してね、国会議員の皆さんに頑張っていただいて、安倍さんの何十分の一でも一人総理が頑張って種をまいたとおっしゃってるんだから、芽が出てきて安倍さんの後を継ぐ人間をどんどん育てる、我々の仕事はそういうことで、政治家じゃないからね、みんな頑張れ頑張れとやるのが仕事だから、そういう意味では今日をもってですね、安倍さんへのもう未練はもう捨てて次に行こうと私はそう思いましたね、今日の国葬儀に出て。まあその集団的自衛権が今回その安倍政権における反対運動の最大のものでもあって、逆に言うと今の日本の安全保障の礎にもなっているわけですが、その次に出てきたのがやはりあの TOC 条約加盟に関わるテロ等準備罪と、まあ日本に関してはテロ等準備罪がないために世界190カ国以上が参加しているいわゆるテロいやですね、組織犯罪に対する TOC 条約に加盟できない状況にあったと、そうですよね、はい、でこれを共謀罪反対とやったのも同じ方々でしたよね、全部同じなの、特定秘密保護法案の時も同じ、はい、それでその連中が今も国葬犯定ってやってる、そうですよね、ですよね。だからあのスパイ防止法を妨害しているのも同じですし、入管法改正を妨害している方々も同じということで、ずっと同じ平行線の対立、そうなんだよね。まあでもそれをやっぱりあの多くの国民はやっぱり今回ウクライナ問題が発生してですね、あの理解したんだと思うんですね。そうでしょうね。で結局集団的自衛権というものがウクライナが孤立してしまっている、核を放棄したという NATO に入っていないという条件の中で、いわゆる専守防衛というものは本土決戦であると、はい、そうですね、はい、いうことに気がついたんじゃないかと思うんですが、どうですか。島田さんがねよくお書きになっているように日本もやっぱりその核武装というか核を持った原子力潜水艦を4隻持つべきだということを繰り返しおっしゃってますけど、あのウクライナがロシアに侵略された最大の原因はやっぱり1994年に核を放棄してしまったというもうありえない決断をしてしまって、それはウクライナ人がものすごい今感じて日本もそうなるなよって言ってるわけですよ、だから今まだそこまで議論するの早いとおっしゃる方いるんだけど、いや違うんだよ、もう核を持たないと中国北朝鮮ロシアの侵略は防ぎませんよっていうところにね、あの国民のかなりの人たちが気づいたですよね。それを隠そう隠そうとしてるのは一般メディアなんですよね。だからそういう方論点を出さないようにしてるわけですよね、一般の報道でもね、そうですよね。だから北朝鮮が間もなくその新しい SLBM の発射をすると、で新しい潜水艦でやるって報道されてますよね、はいはい、でそれだってその日本に直接本当に脅威になるわけ で、はいはい、でそれをどうやって防げるのか、でこの前 の、 その発射したものにしてもですね、変則軌道だと言われてますんで、イスカンダルのもうとてもね、ありうたって、要するに迎撃システムでは防ぐことできないわけですよね。本当ですよね。でやっとその巡航ミサイルの開発は決まって今は進んでますけども、はいはい、でこの前その防衛新しいその防衛政策の見直しということで長距離ミサイルの、開発と配備ということもほぼ決まってますが、うん、あえて言えばやはりそれと同時にですね、潜水艦での SLBM、それをどうするのかということ、これもねやっぱり明確に
その方針として出すべきだと思いますよ。そうですよね、うん、まあ、あのいろんなものをその安倍政権というのは国民のために行ったけれども残された宿題というのも数多くてですね、ここからはやはりあの改めて残された宿題が何だったのかということをですね、これから日本を引き継いでいくものとして考えていきたいと思ってるんですね。でやはりその日本を取り巻く情勢というのは安倍政権が用意したセキュリティダイヤモンドだとか開かれたインド太平洋、これによって今のところは何とか押しとどめられているけれども、うん、この押しとどめられている状況がいつまで続くのかというのは分からない状況にも陥っていると。 それが非常にポイントなんですよ。そう、うん、で台湾有事ということに関してもですね、前回ですね下院議長が台湾に訪問したその翌々日から始まった中国の軍事演習といわれるもので与那国島や先島諸島は挟まれる形で完全に日本の自衛隊の制海権が失われていたと、うんうんうん、日本の領土の一部が日本の制海権の外にあったという事実がありますよね。これを国民が知らない、うん、知らない、すみません、そういう報道しないもんね。ちょっと割り込んでもいいですか、はい、さっきの国葬儀に最後に献花をやりますよね、はいはい、でずっと上の人が順番で最後の方に各国の大使なんかをずっと呼ぶんですよ、うん、あれ台湾出てこない台湾出てこないと思った、うん、一番最後でした、うん、台湾が一番最後、うん、最後だった一番最後でした、うん、その時は国連の機関とかがで国としては台湾が一番最後、これは外務省の、まあ、そういうのに仕向けたわけですよ。あの国ではなくて地域という表現になってました。なってるからだと、はい、まあ、国交がないからということなんでしょうがね、うん、それにしてもちょっといくらなんでもと今の台湾の危機を考えて台湾有事や日本有事と安倍さんが活発したようにね、うんうん、そのことを思うなら台湾はもっときちっと扱わなきゃいけないという、うん、すいませんちょっと割り込んじゃったけど、はい、どうぞ。そういやでもそれは大事な時ですよ、うんうんうん、ちょっとこの絵を写せますか、先日あの中国が軍事演習をしたのはこの場所でですね、与那国島からまあ台北まで150キロぐらいなんですけれども、宜蘭までが120キロということで、石垣から沖縄本島まで410キロということですから、この先島諸島この挟まれている地域は完全に日本の制海圏の外に制海圏制空圏の外にあったと。そこには1700人以上の住民がいて、日本人が日本の自衛隊が守れない環境に一時的にあったということだと思うんです。島田先生どうですかね。これあのその中国のですね、実弾演習、これ完全に 台湾を取り囲む形でやってるわけですけれども、これはあの台湾に対する上陸作戦進行とそれのシミュレーションという意味に加えてですね、もう一つ、台湾に対して、まあ、要するに包囲作戦、まあ、このあれですよね、海上封鎖をして、その兵糧攻めにするっていうね、そういう作戦の演習でもあったわけですけれども、あの台湾というのは位置的に太平洋と南シナ海インド洋を結ぶ結節点でありますから、そこでですね海上封鎖をやられるということは中東から日本に来るタンカー等をはじめですね、ダイレクトに日本経済に影響してくるんですよね。だからそういうね、海上封鎖なんていう行為はもうイコールこう準、軍事侵攻だという観点で対処しないといけない。で今実はアメリカの議会でですね、審議が進んでいる台湾政策法、これはですね、中国共産党軍による直接侵攻だけじゃなくて、そういった海上封鎖の場合にもね、これも準政治戦時体制で位置づけて金融制裁はじめですね、さまざまな踏み込んだ対応を取るという内容になってるんですよ、うん、だからねそういう法律が成立する可能性も高まってるんでね、その辺きちんとね、でバイデン政権、バイデンさんっていうのはあの議会の動きを見てね後からついていくっていうタイプの人なんでね、アメリカの議会の動きっていうのは実にねしっかり見とかないといけないんですけれども、うん、その辺岸田さん分かってるのか、うん、林外務大臣、まあ、これも一切分かってないでしょうけれども、
自民党ですよね、その辺きちんと把握しておかないといけませんね、うん。まあ、アメリカはそういう状況にあって、その安倍総理が最後にその残してきたさまざまな言葉の中には、必ず台湾有事に対する対応、台湾危機は日本の危機であるという言葉がある意味最大の遺言であるような気がするんですよね。で、まあ、憲法改正という日本独自の戦後レジュームからの脱却、そして、台湾有事は日本の危機である、この台湾有事、台湾問題というのも岸信介総理から引き継いできた岸家の宿願でもあるわけですよね。台湾との国交断絶に陥った50年前の日華断交、それが9月29日にやってきます。このあと安倍陽子さんをはじめとして岸信夫さんがですね、ずっと台湾と日本をつなぐ民間外交という名の下で議員間外交という日華議員コンと、ね、幹事長をやってました、やってらっしゃって、うんうん、ずっとつながってきた。それを安倍さんは総理を辞めた後ですね、改めて引き継ぐというような形になっている中で、残念ながら お亡くなりになられてしまったと、で実は24日に台湾でですね、安倍晋三の像が、立像ね、立像が、はいはいはい、作られてですね、これ高雄という南の方の、いいところにできたんですが、2月ですかね、安倍晋三友の会というのが台湾で作られていたんですよね。で本来であればその立像ではなくてですね、安倍さんが行ってその友の会の、設立パーティーを行う予定だった、かつて日本に李登輝友の会という李登輝総統とつなぐ会があった、その反対のカウンターパートを台湾は作ろうとしていたわけですが、その立像以外にもですね、その安倍晋三友の会、まあ、これ基金でお金を集めてましたから、それで日本の学生に対して奨学金制度を作った、台湾を知ってもらう日本の学生を支援するということで、奨学金制度ができているなんていう、物語もあるんですけど、日本では全く報道されてないですよ。それでそもそもその安倍さんの銅像が立った場所っていうのはね、あれは霊廟ですけれども、なぜそこに廟があるかというと、それは先の大戦で、連合軍によって沈められた日本海軍のですね、哨戒艇が、そうですよね、その霊を乗組員のですね、霊を慰めるために台湾の人たちが作った寮なんですよ。それで必ず毎年その沈められた時には地元の人たちが集まってね、バシー海峡を望みますんでね、それで追悼の催しをしてくれるようなね、そういう場所にこの銅像を建ったわけですよね。それもあんまり報道されないですよね、まあ、台湾の永遠の最も親しい友であるという言葉が下に、あとこの銅像の左の方に大きな石がありましてね、そこには安倍さんが書いた文字がそのまま石に刻まれてるんです。台湾海運、なんか頑張れ台湾頑張れ、俳優です、それで署名入りですよ安倍晋三、でそれがねこの銅像の左側にあるんですね、大きな石が、はい、というこういうのが外国で作られてるんだけど我が国何やってんだっていう、いやだからね本当に8月の25日にしたって8月20日か、台北で3000人も詰めかける大ホールで安倍晋三追悼コンサートをやってるわけですよ ね、 それでね、日本人よりも台湾人の方が常識を知ってるってことがね、そこではっきり出てきちゃったわけですよね、まあ、だから日本の教育、統治下における教育が未だに生きているというのがある意味台湾で、だから日教組教育をその後受けてないからいいんだって言ってる戦前のままだから、まあ、でも国民党のねあれは受けましたけどね、でもそれはこう反発したからね、まあ、ということなんですが、まあ、これからだから日本がやっていかなくちゃいけないことっていうのは、せっかくここまで高まってきた日本の外交的地位をですね、これからどうやって維持していくかっていうことになると思うんですけれども、島田先生どうしていいでしょう、そうですね、まあ、安倍さんはですね首相時代に実は NATO のですね理事会でも2回
演説してるんですよね。で、だからやっぱりNATO と日本の連携というのをもっと強めないといけないと。で、そういう発想を持ってて、やはり要するに抑止力をやっぱり強めないとね、ウクライナがやられたように、ロシアのような勢力、あるいは中国共産党なんかに対抗できませんから。だから安倍さんが無念だったろうと思うのはね、やはり抑止力というのは、まあ、平たく言えばやられたらやり返すぞという攻撃力ですから、そこをですね、やっぱり米対日あたり中心にね、強めていかないといけない。そこを盛んにね、安倍さんが訴え始めたところで凶弾に倒れたと。ここをね、やっぱりしっかり受け継いでいかないといけないですよね。まあ、イギリスとオーストラリア、アメリカのアーカスっていう新しい同盟が始まりましたよね。そして日本を中心とした、日本が、まあ、ある種提案したクアッド、オーストラリア、日本、そしてインドを巻き込んだ安全保障、それプラス NATO の拡大会合に見られているような NATO プラスという、本来は北大西洋のヨーロッパの安全保障とプラスでアジアの安全保障をつないで、ある意味ユーラシア大陸をこう取り囲むような新しい安全保障構造を作ろうとしている矢先でもあったわけですよね。そうそう。で、まあ、もう一つ付け加えるとですね、じゃ あの NATO がですね、その地域参加資格に関するね、地域の規定を拡大して日本も入れますよとしたときに、日本が入れるかというと入れないんですね、現状では。はい、というのはやはり集団的自衛権をフルに発動するという体制がある国でなければ参加できない、うん、そうですね、で日本の場合は限定的にしか発動しないということですから、自分の国を守る場合だけっていうね。だからね、その安倍さんが目指した憲法改正の道筋にはやっぱりね、 NATO にも参加できるようなそういう体制に日本しないといけない、うん、でないとね、例えばイギリスとかね、フランスとあるいはドイツなんかでもこのアジア、東アジアの方に時々艦隊を派遣したり中国を牽制する行動をしてくれてますけれども、うん、日本の方はね、 NATO に関しては一切そういうことしませんと、うん、第一次世界大戦の時は日本はね、地中海に海軍を送ったわけですけれども、うん、自分はヨーロッパの方に全く関与せずにね、アジアで日本を守るために NATO の人たち来てくださいなんてね、うん、こんなふざけた話通るはずないんでね、あ、まあ、安倍さんそういう、まあ、問題意識を持っておられたんだけれども、まあ、そこも受け継いでいかないといけないですね。第一次世界大戦の時のですね、日本海軍がマルタ島のそばで沈没しましたよね。それで、はいはい、あれはイギリス海軍が今でもですね、非常にこう大切にして、うん、追悼してくれてるんですね、うんうん、でそれを安倍さんは ご存知で、それで確か訪問したことあるんじゃないですか。そうです、行ったんですよ。行ってますよね。で、日本の総理大臣で行ったのは初めてじゃないですか。そうです、はい、2017年、今回参列いただいているメイ首相との間でですね、日本とイギリスとの事実上の安全保障条約のような声明が出されたわけですね、はい、うん、で今日英の軍事同盟的な協約を結ぼうと最終段階に入っているという状況にありまして、で今回岸田さんもイギリスの新しい新首相との間でその話をしたということになっておりまして、こう日本とイギリス、そしてまあそれがその将来的にはクアッドやその NATO プラスにつながってくるんでしょうけれども、まず日本には最大の問題としてですね、軍事協力また開発協力をする上でセキュリティクリアランス制度すらないと、うん、これがないと当然セキュリティクリアランスがないと共同開発もできないと、はいはい、せっかく今ね、次期主力戦闘機の開発はイギリスとやること決まってるわけですから、うん、ですから今回 その臨時国会なり来年の通常国会に向けてですね、このセキュリティクリアランス制度を、まあ、甘利さんや高市さんなどは充実させていくと、取り残された法案ですよね、うんうん、経済安全保障法案を作った時に、うん、積み残しのセキュリティクリアランスをこう何とかクリアしていくということを言っているわけですけれども、やっぱこれもやっぱり国民の認識がそういうのを知らずにですね、メディアの一方的な戦争法だとかですね、うん、共謀罪であんたも捕まるぞとかですね、わけのわからない、うん、
先導に踊らないように、あの統一教会の話ばっかりで、まあまあ、テレビが特にそうなんでしょうけど、新聞だとそうですけど、そんなことはもう、まあ、はっきり言ってどうでもよくて、うん、もっとやらなきゃいけないこと、今ルル3人でみんなで、話しているようにですよ、次にどうするかというのは安倍さんがある程度レールを敷いてくれてるわけだから、うん、これを見失わないようにですね、後を継ぐものはどんどん行かないといけないですよ、うん、ちゃんとフローチャートを書かないとだめなんですよ、そういうことだと思います、まあ、言論人はそれを発信していかなくてはいけないという、まあ、我々の役目はそこですよね、そうですよね、うん、小野寺さん何かありますか。いや僕ですね、やっぱり一番安倍さんが、まあ、やりたかったというか、まあ、その無念だったと思うのは憲法改正だというふうに思ってます、うんうん、私ですね、道議会議員だった時に北海道は中国に相当土地を買われてる、資源を買われてるというふうに、まあ、騒ぎ始めたと。それでその時にも安倍さんがですね、ゲアをしてた時なんですけれども、まあ、北海道に来てどういう状況だったのかという説明をしてくれと言って説明をした時にですね、実はこの問題本当に自分としては、まあ、徹底的にやりたい部分もあるんだけれども、ただ党内のバランスだとか他の、まあ、公明党なんですけれども、公明党との関係で、まあ、これは思いっきりできない部分もあると。ただこれは自分としてはどうしてもやりたい問題なんだけれども、ただ今自分が一番どうしても先に優先順位としてあげなければいけないのは憲法改正なんと。なのでそこの部分は、まあ、その僕にしたらですね、本当に忸怩たる思いもあるかもしれないけれども、憲法改正を一番最初にして全部クリアにしたいというようなことを言われたので、うん、まあ、第二次安倍政権になってからですね、いろいろ安倍さんに対する批判ですとか、うん、まあ、弱腰だみたいな声もある中で、僕は直接その話をしていったので、いや安倍さんは憲法改正やってガラッとやりたいんだという思いがあったということで、あまり安倍批判というのはしてこなかったんですけれども、やはりですね、まあ、地球儀を俯瞰した外交をやっていく中で、やっぱりこの限界というのを感じたと思うんですね。今の日本国憲法に関して集団的自衛権も限定的な、まあ、使用しかできない等々ですね、うん、ある程度下準備ができたんだけれども、日本国内で憲法改正しないでこれどうにもならないぞというような思いは必ずあったと思うので、我々はですね、憲法改正して本当にこの自分たちの自立した国なんだというような国をですね、作るということが大切なんだなというふうには思いますけどね、うん、まあ、憲法改正、自衛隊問題もありますけれども、それ以前に憲法の全文をどうするかということですとか、うん、日本のやはり自治、日本のやはり自主憲法、自らが定めた憲法であるというところ、そして今の最大の問題というのはですね、このいろんな問題に帰着するんですけれども、個人の財産権などと公共の福祉が今ほぼ同等で、それが裁判の結果をかなり歪ませている、うんうん、個人の権利の暴走が起きている側面があるわけですよね、うんうん、成田の問題なんかがそうなんですが、個人が一坪地主なんて言ってね、掘立小屋作って反対したからということで滑走路の延長ができない、そのおかげで成田はもう発展しない空港になってしまったと、はいはい、うん、沖縄の基地問題もそうですよね、みんなの幸せと個人の権利、ここのリバランスも必要だし、さまざまなその憲法に関わる問題点をですね、解消しようという動きが出ている中で、これを見届けることができなかったっていうのは、うん、やはり大きなポイントなのかなとは思いますね、うん、西村さん何かありますか。まあ、今の点で言えばね、それはあれですよ、やっぱりその新しい公共っていう言葉があってね、左翼のハバマスっていうのが盛んに唱えてたんだけど、新しい公共というものこそ日本人が実は日本国憲法の中に見直さなければいけない問題ですよ、うんうん、それは要するに相互安全保障の問題になるわけで、だから渡辺さんが今提起した個人の自由と公共というもののバランスですよね、うん、それをどこに、帰着点を作っていくのか、それはやっぱりきちっと議論していかなければいけないと思います。いけないですね。はい、ということでこのあたりで一旦休憩を入れさせていただいて、はい、最後30分弱いきたいと思います。